食物栄養学科の伊藤と申します。こんにちは。これから食物栄養学科の学科紹介をさせていただきます。食物栄養学科を一言で申し上げると、食物と健康に関する幅広い知識と実践能力を養うための教育機関ということができます。食物栄養学科は2つの専攻、食物学専攻と管理栄養専攻から構成されています。食物学専攻は自然科学、経済、文化等の多面的な視点で食物を捉える食の専門家を育成する専攻です。また管理栄養専攻は人々のさまざまなライフステージにおいて高度な栄養管理と指導ができる傾向と栄養の専門家を育成する専攻といえます。それではまず食物学専攻から紹介したいと思います。食物学専攻のカリキュラムは基礎領域を中心に調理学、食品科学、健康科学、栄養科学、そして食文化、食産業の4つの専門領域から構成されています。基礎領域には食に必要なサイエンスの土台を作るための科目が配置されています。化学、生物学、生理学、微生物学などです。高校時代に化学や生物が少し苦手だった人も基礎領域の授業や実験を受けることで食という新たな観点から化学や生物に興味を抱くと思います。調理学領域は食物学専攻の中心ともいえる領域です。調理の技術だけでなく献立作成や調理工程の科学的な意義も学びます。豊富な実験実習の中で調理技術はどんどん上達しますので、調理経験の少ない人も心配することはありません。食品科学領域と健康科学・栄養科学領域は食品学、食品衛生学、栄養学を中心とした自然科学系の専門科目で構成されています。実験では食品成分の分析、食品中の細菌の培養、ラットを用いた代謝のモニターなどを行います。また食文化・食産業領域では製品開発、食料経済などについての講義が用意されています。食物学専攻で取得できる資格の一覧です。食物学専攻では家庭科教員の免許を取得することができます。教職の講義は専門課程と両立して受けることができますので、家庭科の先生を目指したい人はぜひ挑戦してほしいと思います。また本専攻はフードスペシャリストにも力を入れています。3年時に試験対策の授業を行うことで例年高い合格率を維持しています。その他卒業と同時に食品衛生監視員と食品衛生管理者の任用資格を取得できます。最近の卒業生の進路先をまとめたものです。食品メーカーや食品流通、食品販売の会社に就職する学生が多いです。食品関係に限らず化粧品会社、IT 関連会社、金融機関に就職する学生もいます。また家庭科教諭や公務員となる学生もいます。さらに学びを深めたい学生は大学院へと進学します。大手食品企業の商品開発で活躍する卒業生のインタビューが学園のホームページに掲載されています。ぜひご覧になってください。続いて管理栄養専攻の紹介をします。本大学は管理栄養士、栄養士の養成施設なので、管理栄養専攻の教育体系は厚生労働省の基準に基づいた内容となっています。まず基礎分野に始まり、続いて人体の構造や食物について学ぶ専門基礎分野、さらに実践的な栄養管理と栄養指導を学ぶ専門分野から構成されています。基礎分野では生物学、有機化学を中心に講義と実験が行われます。専門基礎分野では人体の構造と機能および疾病の成り立ちを学ぶための解剖生理学や病理学、微生物学、免疫学などを学びます。また食べ物と健康について学ぶために食品の衛生や加工についても実験や実習を通して学習します。
専門分野では栄養の管理や指導について学習します。給食経営管理実習では給食の献立を自ら考え、チームで100食近くを調理し提供しています。提供された給食を学生だけでなく教員や職員も喫食し、感想と意見を述べる実践的な実習となっています。実際に提供された給食をホームページで公開していますので、ぜひご覧ください。管理栄養士はさまざまな立場の人に対して栄養指導を行います。栄養教育論実習や臨床栄養学実習ではテーマ別に学習した内容をまとめ上げ、プレゼンテーションすることで相手に分かりやすく伝えるコミュニケーション力が身につきます。また臨床栄養学の関連科目では病院で行われる業態別の栄養管理について学びます。これらの知識と技能をさらに実践的にするために、病院、保健所、事業所での臨時実習が3年次以降行われます。管理栄養士専攻では卒業と同時に栄養士の資格を取得できます。また小中学校において児童生徒の栄養指導と管理を行う栄養教諭の資格も取得することができます。さらに本専攻では家庭科教諭の資格も取ることが可能です。すべての専門科目を収め卒業要求を満たした場合、管理栄養士国家試験の受験資格が与えられます。当然ながら管理栄養士専攻の第一の目的は国家試験に合格することです。本専攻は全員受験、全員合格を目標としており、4年次になると各分野の教員による試験対策講義に加え、外部の模試を利用して生徒個人の学力の把握と綿密なサポートを行っています。その結果、例年全国平均を上回る高い合格率を維持しています。最近の管理栄養士専攻の進路先をまとめたものです。多くの学生が管理栄養士または栄養士関連の仕事に就職します。病院、給食委託会社、保育園、薬局に加えて栄養士の公務員を目指す学生もいます。また培った食と栄養の知識を生かして食品メーカーや食品流通の会社に就職する学生も多いです。その他、栄養教諭や家庭科教諭として学校に赴任する学生もいます。さらに学びを深めたい学生は大学院へと進学しています。大手食品企業の商品開発で活躍する卒業生および大学の陸上部で管理栄養士として活躍する卒業生のインタビューを学園のホームページで見ることができます。ぜひご覧になってください。話は前後しますが、食物学専攻、管理栄養士専攻とともに4年生になると希望の研究室に分かれて卒業論文、卒業演習の研究を行います。研究室は11あり、指導教員の下で1年かけて研究調査を行います。その結果は4年生の終わりの発表会にて口頭で発表されます。卒業論文、卒業演習は4年間の学びの集大成とも言えます。食物栄養学科では大学と連携している地方自治体や企業と食を通したコラボレーションを行っております。その模様は大学のホームページにて公開されておりますので、ぜひご覧ください。食物栄養学科は食物と栄養と健康の諸問題を論理的に考え、専門の知識と技能を積極的に学ぼうという意欲を持つ人材を期待しています。食に関心があり、食について学ぶことで成長していきたい人を歓迎します。以上で学科紹介を終わらせていただきます。ありがとうございました。